できました。うん、サンキュー。やっといてよ。あ、すいません、ありがとうございます。よし、平常心だ。あ、やっぱあれだな、ストレス溜まってたんだな。そのせいでろくでもねえこと考えて、ほんとしょうもねえ。ねえ、カメラギさんのお家行きたいな。いいよ、100年後においで。もうカメラギさんってば面白い。やっぱり好き。やめろ。おのえ。おのえさん。死ね。分かってる、俺には関係ないって。頭ん中がぐちゃぐちゃ。なんで俺が死ななきゃならねえ。お前やっぱ新井さんと付き合ってんじゃん。だから付き合ってねえって。嘘だ。だって家行きたいって、前いいよって。100年後に恋なんて断り文句に決まってんだろうが。だいたい俺誰も家呼んだことねえし。え、嘘。なのな、俺お前には一回も嘘ついたことねえよ。え、嘘つくのは好意を持たせるために必要だからだ。でもお前に好かれようと思ったことねえもん。ああ、そうだろうな。おのえ、こっち見ろ。正直に言え。お前俺に言いたいことあるだろう。ねえよ。じゃあなんでそんな顔するんだよ。みんな。話せ。なんでどういう反応するのかと思って。マジお前最悪。やっぱ一回死ねバカ。お前の言う通りだ。俺単純だよな。すぐ人のこと信じて騙されて、記者には向いてないのかもな。結果的にお前はペン一本で苦しんでた人救ったじゃねえか。それできるやつが記者に向いてねえとは俺は思わねえよ。それに井波はお前に対しては嘘じゃなかったところもたくさんあったと思う。あの人はお前に会えてよかったよ。なんでそんなこと言えんだよ。あの人俺に言ったんだ、最後に思いを伝えるって。お前と話すのはこれで最後だ。犬飼、お前に言いたかったことがあるんだ。ずっと隠してきた気持ちをお前に打ち明けたことで決心がついたんじゃねえの。え、だってあれは全部嘘だ。ちげえよ、あれは井波圭の最後の演技だろ。そっか、俺やっぱり騙されやすいな。
俺ちゃんとお前のこと好きだから。ライクじゃない方。なんだよ急に。俺もお前には言っとこうと思って。こっち向け。嫌だ。お前が想像してるような話はしねえから。じゃあ何。お前言ったよな、ちゃんと言わなきゃ分かんねえって。俺だってそうなんだよ。だから聞く、お前あの仕事本当に抵抗なかったのか。そりゃなくはなかったよ。でもお前が無理するくらいなら俺がって思ったんだ。なんでそんな。だってお前も本当はああいう仕事やだろ。それなのにいつも平気なふりしてさ。俺はそういうお前が苦しんでるところとかあんまり見たくねえから。だから代わりにって。マジでやめてくれそういうの。でも俺だってお前にやらせるくらいなら自分でやった方がマシなんだよ。お前と同じ理由でな。お前まさかそれで俺をよその班に行かせようとしたのか。俺が嫌な思いしないように。そうだよ。じゃあ俺のこと嫌いになったわけじゃないんだな。なってねえよ。俺がどんだけ悩んだと。何がおかしいんだよ。笑い事じゃねえ。今回に泣くなお前。聞いてねえことあるんだけど。何。俺のことどう思ってるか。え、だってそれはお前ずっと前から分かってるだろうし。分かんねえ全然。嘘だ絶対分かってる。お前俺前に言ったよな好きだって。その時はお前多分って言ってた。そうだっけ。じゃあ多分取り消し。俺はお前が好きだ。
お前は俺の方がな